ママ、元気にしていますか？ママがいなくなって、そろそろ1年になります。最近ね、ママがよく夢に出てくるんだ。起きるたびに寂しくなっちゃう。ママ、今日は何の日かわかるよね。今日で20歳になったんだよ。今年は手紙もなくて寂しい。今日はね、友達が祝ってくれるんだ。行ってくるね。なんだこれ、どうやってやんだこれ。これがこうか。ちょっと待ってよ。今度あるしな。友達とご飯行ってくる。おお。何時に帰ってくる？わからない。なんで？いや、別に。行ってくる。おう。これじゃない？あ、これこれ。よく見つけたね。毎日飲んでれば俺だって覚えるよ。これが一番好きなの。うわー、たかしちょうどいいとこ来た。なんでなんで。あれ、あやこちゃん。あれ？こんばんは。はい、いました。ごめんね、うまいこと来てもらっちゃって。いいやいや。来て来て、入って。はい、お邪魔します。少し早かったかな。お待たせ。ママ見て、可愛いでしょ。今日買ったんだ。あら、可愛いわね。でしょ。行こう。はい、誕生日プレゼント。ママありがとう。開けていい？うん、いいわよ。ママどう？すっごく似合ってる。うん。似合う？うん。大事にするね。うん。今どこ？ごめんめぐみ、バイトの子が来なくてまだ上がれないの。なるべく急ぐから先お店行ってて。ほんとごめん。じゃあ待ってようかな。遅いとキャンセルになっちゃうかも。どうしよう。ママンテーブル、料理まだ？はい、ごめん、また連絡する。私最近結構お酒飲むんですよ。こいつね、かあちゃんに似てね、酒豪なのよ。結構入ってるよ。じゃあ色だけ、色だけつけて。色だけじゃなくて。はい、これでいい。じゃあ今日はさ、パーッと行こうよ。はい。じゃあ乾杯。おい、乾杯。乾杯。ご注文はどういたしましょう？もう少しで来ると思うので、それからで大丈夫です。かしこまりました。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Akane. え？すごい。Happy birthday to you. おめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。おいしそう。おめでとう。ありがとうママ。誕生日ぐらい豪華にしないとね。私も飲んでみたい赤ワイン。ああ、ダメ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 。来年までダメです。ケチ。うん。お客様。お客様。あ、すいません。当店間もなくラストオーダーとなりますが。はい。めぐみ、久しぶり。うーちゃん、久しぶり。お久しぶりです。早いじゃん。なんだ。なんか、あいつは悪いな。うん。チョコばっかりだな。ちゃんと飯食えよ。もう一回ちょうだい。はい。なんだ。うまいもん食ってきたんじゃないのか。何でもいいでしょ別に。何プンプンしてんだよ。してない。してないならいいんだけど。どうだ。お前も向こうで。何時まで飲む気？明日休みだしな。最近飲みすぎじゃない？まあいいだろう今日ぐらい。今日ぐらい静かにしてよ。なんだよ。あれか、彼氏と喧嘩したか？は？何なの一体。出かけてくる。ちょっと行ってくるわ。おい、めぐみ、みんな来てくれてんだろうよ。さっきから何なんだよ。そっちでしょ。何なの。お母さんだったらこんな日になってない。それと私、学校やめようと思ってるから。おい、めぐみ、今言ったこと、ゆきえに向かって言えんのか。だったら今すぐやめちまえ！ああ、怒らしちゃったよ。私、事情説明して連れてきます。いいよ、愛子ちゃん。ほっといて。だって、いろいろ誤解じゃないですか。ちゃんと話しておけばよかったのによ。めぐみ、待って。ごめんね。今日は突然お邪魔しちゃって。めぐみ、今日誕生日だよね。めぐみのお父さん、ちゃんと祝おうとしてたんだよ。でも、俺一人だと嫌がるだろうから。みんなで祝ってほしいって、それで呼ばれてきたの。うちのお父さん言ってた。めぐみのお父さん、前みたいに外で飲まなくなったって。めぐみを一人にさせないようにしてるんじゃないかって。不器用なりに気を使ってるんじゃないのかな、めぐみのお父さん。ね、一緒に帰ろう。ごめん、今すぐ戻る気になれない。めぐみ、悪いな、みっともねえとこ見せちまって。気にすんなって。この家もめぐみの学校もゆきえのパートのおかげだよ。それ思ったらついな。めぐみちゃんなら分かってると思うよ。娘の誕生日のためにしちゃうようじゃ父親失格だよな。そんなことねえって。けどよ、一人で頑張って育ててるし、今日だって祝おうとしている。俺は偉いと思うぜ。服の趣味もわからねえ。何の相談にも乗ってやれねえ。ゆきえに全部任せっきりだったからよ。今さらどうやって接すりゃいいかわかんねえよ。父親ってどこもそんなもんじゃねえか。すごい、いちごいっぱい、かわいい。このケーキ、パパが買ってきたのよ。え、パパが？そう、毎年ね。こんなに小さかったのによ。ほんとあっという間だな。あっという間だ。いつも寂しい思いさせてんだろうな。父と娘って難しいと思うな。おめでとう一つもまともに言えねえ父親だしよ。なおさらだよな。よくやってるよ。けどよ、俺だってよ、俺だって寂しいんだ。ゆきえがいなくなってからよ、死ぬほど寂しいんだ。よく夢に出てきてよ、あいつ言うんだよ、パパ一人大変だろうけど頑張ってね。めぐみと仲良くしてね。俺がいなくなりゃよかったのにな。直樹、それは違うぞ。パパ、ごめんなさい。私、自分だけ寂しいと思ってた。今日も誰にも祝ってもらえなくて。ママからのプレゼントだ。めぐみが飲める年になったら一緒に飲もうって。ママの好きだったやつだそう。会いたいよな。会いたいな。